お。大丈夫ですか？助かりました。お。それがリチャードとの出会いだった。リチャード・ラナ…リチャード・ラナシンハ・ドブルピアンです。ジュエリー・エトランジェ。エトランジェでバイトを始めて半月。俺の仕事は雑用とリチャード直伝のロイヤルミルクティーを作ることだ。なんであんなこと言ったんですか？石が人を幸せにしてくれるとは限りません。ただいま戻りました。やっと買えましたよ、最後の1個。ご苦労様です。何も知らずに言ったのなら Good for you。 え、あー、グッド。うわ、びっくりした。なんか様子が変でしたよね。俺の名前、中田正義って言うんです。正義の味方の正義だから、ほっとけなくてごめんなさい。今日のバイト代なしでいいですから。正義、あなたの視座が非常によく理解できたように思います。自分が普通と違うって一度も感じない人いるのかな。それ鉱物図鑑でしょ。また連絡先聞きそびれたな。このルビーがヒートしてる石なのか確かめてほしいんです。僕は宝石屋さんに用があって来たんです。話を聞いてください。俺は正義の味方なんかじゃない。あなたは間違っていない。私はそういうあり方を尊いと思います、心から。